今日はですね、イエス様の安息日論争の箇所を2箇所開きたいんですね。ちょっと朝もメッセージしたんですけど、ちょっと長くなっちゃうんですよね。ちょっと申し訳ないんですけども、ヨハネの5章からまず開きます。そう、久美子さん。話してみてください。はい、音量的にはどうですか？もうちょっと原因を上げてもらってもいいですか？もうちょっと大丈夫ですか？はい、いいですね。はい、ではヨハネの福音書5章の1節から、男性女性交互で、男性は僕と一緒に女性は久美子さんと一緒に読んでいきたいと思います。では男性から読んでいきます。3、はい。その後ユダヤ人の祭りがあってイエスはエルサレムに登られた。エルサレムには羊の門の近くにヘブル語でベテスダと呼ばれる池があり、5つの回廊がついていた。その中には病人、目の見えない人、足の不自由な人、体に麻痺のある人たちが大勢横になっていた。そこに38年も病気にかかっている人がいた。イエスは彼が横になっているのを見て、すでに長い間そうしていることを知ると彼に言われた。よくなりたいか？病人は答えた。主よ、水がかき回された時、池の中に入れてくれる人がいません。行きかけると他の人が先に降りて行きます。イエスは彼に言われた。起きて床を取り上げ歩きなさい。するとすぐにその人が治って床を取り上げて歩き出した。ちょっとです。ところがその日は安息日であった。そこでユダヤ人たちはその癒された人に、今日は安息日だ、床を取り上げることは許されていないと言った。しかしその人は彼らに答えた。私を治してくださった方が床を取り上げて歩けと私に言われたのです。彼らは尋ねた。床を取り上げて歩けとあなたに言った人は誰なのか。しかし癒された人はそれが誰であるかを知らなかった。群衆がそこにいる間にイエスは立ち去られたからである。後になってイエスは宮の中で彼を見つけて言われた。見なさい、あなたは良くなった。もう罪を犯してはなりません。そうでないともっと悪いことがあなたに起こるかもしれない。その人は言ってユダヤ人たちに自分を治してくれたのはイエスだと伝えた。そのためユダヤ人たちはイエスを迫害し始めた。イエスが安息日にこのようなことをしておられたからである。イエスは彼らに答えられた。私の父は今に至るまで働いておられます。それで私も働いているのです。そのためユダヤ人たちはますますイエスを殺そうとするようになった。イエスが安息日を破っていただけでなく、神をご自分の父と呼び、ご自分を神と等しくされたからである。イエスは彼らに答えて言われた。誠に誠にあなた方に言います。子は父がしておられることを見て行う以外には自分から何も行うことはできません。すべて父がなさることを子も同様に行うのです。それは父が子を愛し、ご自分がすることをすべて子にお示しになるからです。またこれよりも大きな技を子にお示しになるので、あなた方は驚くことになります。はい、ここまでで。もう一つですね、もう一箇所に読みたいと思います。マタイの福音書の12章の1節から14節。ヨハネのところにもなんか挟んでおいてもらって、マタイの福音書の12章の1節から12節、14節。
書の12章の1節から14節。では読みたいと思います。男性から3、はい。その頃イエスは安息日に麦畑を通られた。弟子たちは空腹だったので穂を摘んで食べ始めた。するとパリサイ人たちがそれを見てイエスに言った。ご覧なさい、あなたの弟子たちが安息日にしてはならないことをしています。しかしイエスは言われた。ダビデと友の者たちが空腹になった時にダビデが何をしたか。どのようにして神の家に入り、祭司以外は自分も友の者たちも食べてはならない臨在のパンを食べたか読んだことがないのですか。また安息日に宮にいる祭司たちは安息日を汚しても咎を免れるということを律法で読んだことがないのですか。あなた方に言いますが、ここに宮よりも大いなるものがあります。私が喜びとするのは真実の愛、生贄ではないとはどういう意味かを知っていたら、あなた方は咎のない者たちを不義に定めはしなかったでしょう。人の子は安息日の主です。イエスはそこを去って彼らの街道に入られた。すると見よ、片手のなえた人がいた。そこで彼らはイエスに、安息日に癒すのは律法にかなっていますかと質問した。イエスを訴えるためであった。イエスは彼らに言われた。あなた方のうちの誰かが羊を一匹持っていて、もしその羊が安息日に穴に落ちたら、それを掴んで引き上げてやらないでしょうか。人間は羊よりはるかに価値があります。それなら安息日に良いことをするのは律法にかなっています。それからイエスはその人に手を伸ばしなさいと言われた。彼が手を伸ばすと手は元通りになり、もう一方の手のように良くなった。パリサイ人たちは出て行ってどうやってイエスを殺そうかと相談し始めた。はい、そうですね。箇所を読みます。安息日論争についての箇所なんですけれども、1箇所目がヨハネの福音書で、38年間の病気の人が癒された、そのところの流れで論争が始まっています。この人の病気の癒しのですね、プロセスを見るとですね、結構時間かかっちゃうので、今回はそこではなくて、その安息日論争の方に、主眼を置いていきたいなというふうに思います。この、箇所については以前にも一回もメッセージしているので、そういうこともあって、主な点は、安息日に、この癒しが行われたというそのところを見たいと思います。この人は、ベテスダの池38年間ですね、癒しを求めていたわけですけども、この池に伝わってた伝説ですね、池がなんか揺れ動いた時に最初に、入っていた人が癒されるという、それに期待して、そこに置いてもらうんですけど、誰も助けてくれないので、降りてもいけないという、そういうような絶望的な状況にあった中で、イエス様が目を留めて良くなりたいかというふうに声をかけてくださいました。でも彼は、イエス様が連れて行ってくれていると思ったのか、主よ、水がかき回された時、池の中に入れてくれる人がいません。行きかけると他の人が先に降りていきますというふうに言って、そういう癒しの方法を癒されたいという思いはあったわけですけども、そういう癒しの方法をですね、願ってイエス様に言ったわけですけども、イエス様はそれに対して起きて床を取り上げ歩きなさい、ですね、突然その人に、癒しの宣言じゃないんですけども、命令をして、彼はそれを、行ったと同時に癒されたというですね、そういう点です。けれども、その床を取り上げて歩いたそのことが、ユダヤ人たちは、っていうふうに書いてあるんですけども、パリサイ人とか律法学者を中心としたユダヤ人の、主流の人たちというんですかね、
そういう人たちにはですね、安息日立法違反と取れたわけですね。安息日に床に病人を置いて運ぶことは許されてたんですね。寝かされた人を運ぶことは許されていたんですけども、寝かされている人が起きて起きてというか、とにかく床だけを運ぶことは許されなかったんです。人が乗ってれば OK だけど床だけを持って歩くと労働になっちゃうという、そういう規定だったんですね。病人がいれば仕方ないからっていうところもあると思いますけども、床だけを取って歩くと物を運ぶ労働っていうかですね、そういう規定に反しているわけです。で、だから、彼がこう喜んでですね、床を取り上げて、歩いていると、安息日にはそれは許されていないんだっていうふうにして、糾弾しているわけです。で彼は私を治してくださった方が床を取り上げて歩けと言われたんですと答えますと、彼らはそれは誰なのかと聞いています。その癒された人は誰であるかを知らなかったので、答えることができませんでしたが、後になってイエス様は宮の中で彼を見つけて、見なさい、あなたは良くなった、もう罪を犯してはなりません、そうでないともっと悪いことがあなたに起こるかもしれないと声をかけられます。もうね、詳しく見たらなんですけども、もう罪を犯してはならないというのは、罪を犯すことを二度と罪を犯さないということが、彼の人生でできなかったと思うんですけども、根本的な意味合いとしては立法的な生き方っていうですね、そういう生き方ではなくてイエス様を信じる生き方ですね。そちらにとどまりなさいと、イエス様を信じる生き方ですね。その元の方に戻ってはいけないと、そしたらもっと悪いことが起きますからっていうふうに、そういう根本的な意味合いであるというふうに思います。そして、その人はイエス様だということが分かったので、ユダヤ人たちにそのことを報告すると、ユダヤ人たちはイエス様をこの安息日のことに、立法破りということで、迫害し始めた。ここが安息日論争の始まりだというようなことが書かれています。で、ヨハネの福音書の方で、一つ目にイエス様が彼らに対して答えておられるのが、17節。私の父は今に至るまで働いておられます。それで私も働いているのです。ですね。父なる神が働いておられるのだから私も働いているんだとに、答えています。この18節見ると、そのためにユダヤ人たちはますますイエスを殺そうとするようになった。イエスが安息日を破っていただけでなく、神はご自分の父と呼びご自分を神と等しくされたからであるというふうになっていて、これは安息日破りから発展してさらに道徳罪という、そちらの方向にまで発展していく。でこの結局、イエスは道徳罪で最終的には処刑されるというような感じで、そこにつながっていく内容となっています。ここで、神様は、父なる神様は絶え間なく今も働いておられるということが、言われているわけですね。だからそれと同じように私も働くんだというふうに言っているわけです。そのことについて、ちょっと別の箇所でさらにちょっと、説明したいんですが、ヘブル書の4章ですね。これ以前に開いているんですけれども、ヘブル書の4章をよく開くんですが、そのところをちょっと見たいと思います。ヘブル書4章の1節からちょっとお読みします。新約聖書ですね。新約聖書の後ろの方。ちょっと僕の聖書がちょっと英語と大訳のやつでちょっとページ数がわからないので、440ページとですね。ヘブル書の4章。440ページ。ヘブ
ヘブル書の4章、はい、では読みますね。ヘブル書の4章。こういうわけで私たちは恐れる心を持とうではありませんか。神の安息に入るための約束がまだ残っているのに、あなた方のうちの誰かがそこに入れなかったということもないようにしましょう。というのも私たちにも良い知らせが伝えられていて、あの人たちと同じなのです。けれども彼らには聞いた御言葉が益となりませんでした。御言葉が聞いた人たちに信仰によって結びつけられなかったからです。信じた私たちは安息に入るのですが、私は怒りを持って誓った。彼らは決して私の安息に入れないと神が言われた通りなのです。もっとも世界のもといが据えられる時から宮沢はすでに成し遂げられています。なぜなら神は第7日についてあるところで、そして神は第7日に全ての技を終えて休まれたと言われ、その上でこの箇所で彼らは決して私の安息に入れないと言われたからです。ですからその安息に入る人々がまだ残っていて、また以前に良い知らせを聞いた人々が不従順のゆえに入れなかったので、神は再びある日を今日と定め、長い年月の後、前に言われたと同じようにダビデを通して、今日もし御声を聞くならあなた方の心を堅くなにしてはならないと語られたのです。もしヨシュアが彼らに安息を与えたのであれば、神はその後に別の日のことを話されることはなかったでしょう。したがって安息日の休みは神のためにまだ残されています。神の安息に入る人は、神がご自分の技を休まれたように自分の技を休むのです。ですから誰もあの不従順の悪い例に倣って落語しないように、この安息に入るように努めようではありませんか。言います。ちょっと内容が的には難しいんですけれども、神様の、安息に、誰が入るか聞いて信じた者が入るですね。で何を信じるのかっていうのは、イエス様を信じるということですね。ヨシュアが、約束の地、そこが安息の地と言われていたカナンですけれども、ここにイスラエルの民を導き入れたんですけど、それは本当の安息ではなかった。本当の安息の型を表していたわけですね。なので別の日を今日と定めて、その時にその御声を聞くなら心を堅くなにしてはならないと語られてあるんだよ。それはイエス様のことなんだ。イエス様のことを聞いた時に心を堅くなにしてはならない、信じてその安息に入りましょう、そういうことだったんですね。で、神様の第7日の安息についてというのがあって、宮沢はすでに完成されているとなって、前にも説明したかもしれませんが、神様は6日までの間に、全ての技を終えて、7日目に休まれたとなって、その安息が、続いているということですね。その安息に彼らを入れるかどうかっていうふうに、語っていて、その安息は、続いているんだということなんですね。説明するのもちょっと難しいんですけども、イエス様の安息に、イエス様を信じた者はその神様の永遠の安息の中に入れられているということですね。神様は時間を作られて、それで、時間的な概念から解放されているっていうのもあると思うんですけども、その第7日目の安息は続いていて、その永遠の安息なんだと、その安息に入れるかどうかっていうことが話されているんだということですね。で、神様なので永遠の安息を持っておられるわけですけれども、永遠の安息の中で今も働いておられるっていうなるわけですね。永遠の安息の中でこの世界を治めて人々を導いて、全てのことをなす働きをしているっていう、安息のうちに主は働いておられるっていう、そういう状態なわけですね。で、マタイの方ではイエス様は父なる神様が示されたことを全て行ってるんだっていうふうになっていて、イエス様もそれと同じ状態だっていうことですね。父なる神様の安息にイエス様もおられて、イエス様が父なる神が示されることをイエス様は
どんな時にも行っている。それは安息日であるとかどうかとか関係なくですね、平日であっても安息日であっても、イエス様は安息の中におられて、主なる神様の導かれることを行っているっていうことなわけです。イエス様の安息日の概念っていうのは、なんていうの、それまでのパリサイ人たちが思っていた字面の実際の安息日の規定とか考えを超えているっていう形なんですね。で、私たちもそのような安息の中に入れられているんだよっていうことなわけです。クリスチャンもそうなんだ。だからクリスチャンは神様がご自分の働きを休まれたように自分の働きを休むんだっていうふうになっているわけです。私たちの人生の生き方が神様の安息のうちに入れられていて、そして自分の働きをしない、そういう生き方に、なってるんだっていうことなわけですね。で、その安息に入るように努めようではありませんかっていうふうに、ある者たちがかたくなになったようにしないようにしようとなっていて、なんていうんですかね、ちょっと説明しにくいんですけども、なんていうんですか、このパリサイ人たちとかのように一生懸命なんか信仰しようというかです、一生懸命清く生きようとかですね、なんかそういうような自分で自分の人生を握ったり信仰を握ったりする生き方をやめようじゃないかっていうことです。神様に全部を委ねていく安息に入る歩みをしようじゃないか、そういうふうに努めようじゃないかっていうふうに言われているわけですね。だから、安息日だけでなく生き方全体が神様の安息のうちに入っているものとして生きようということなんですね。自分で一生懸命何とか自分の人生を保とうとか切り開こうとか、なんとかお金もなんとか健康もなんとかしようとか、なんか家族もなんとかしようとか、なんか本当に自分であれもこれもなんとかしようとするのが人間の生き方だと思うんですけれども、そうじゃない。神様に委ねて安息のうちに、自分の人生を歩もうじゃないかっていう、そういうことですよね。で、本当にそうやっていろんなことを通して一人一人が学んでいくこと、そうは言ってもっていうのがやっぱり人間の在り方だと思うんです。そうは言うけど、仕事もしなきゃいけないし、お金も必要だしとか、いろいろあると思うんですけど、そういう中にあって、それでも神様の安息に、置かれ続ける、委ね続ける生き方っていうのを、神様が一人一人に教えてくれてるのかなというふうに思います。で、私たちは本当に、ともすると人間的な努力で生きようっていうふうに傾いてしまいがち、かたくなな生き方のものと同じになってしまいがちなので、そうではなくて安息して生きるものになろうですね。パリサイ人たちは人間の努力の極みだったわけですよね。自分で自分の生活を全て律して、そして清く生きて、全ての律法を細かく規定して守って、やっと救われるみたいな、そういうそれの努力の極みが彼らだったわけです。そうではなくて、神様に委ねて安息していく生き方になろうということが言われているわけです。イエス様もそのようにして生きられた。じゃあイエス様が全然暇だったかっていうとそうではなくて、交渉外は特にものすごい忙しかったわけですよね。いつも朝から晩まで人がこうひっきりなしに来て大変な中におられたわけですけども、でもイエス様のうちにはいつも安息があって、主が示されることをやるっていう、それが安息日かどうかっていう、そういうことではないっていうことですね。安息日だろうとそうでない日だろうと、イエス様は神様の安息のうちに示された全ての働きを朝から晩まで成しておられたという、そういうことですね。私たちもそのように、もっと大きな意味での安息の中で生きましょうということが言われているというふうに思います。
そうですね、はい。この前の何でしたっけ、牧師のメッセージでヨシャバテのところで、この戦いは、あなた方が戦うのではない、固く立ってあなた方と共におられる主の救いを見ようとされてましたけど、本当にそれも同じことだと思うんですよね。私たちの人生の戦いは、あなた方の戦いじゃないよっていう、固く立ってあなた方と共におられる主の救いを見なさい、主がしてくださることを見なさい。実際の人生のさまざまな試練もそうだし、自分の内側にだっていっぱい問題ありますよね。なんか怒りやなんかの欲の問題とか罪の問題とか、本当にいろんな問題あるけれども、自分で解決することで一切できませんよね。でもそういうのに対しても神様が戦ってくださって、いるんだと、それをしっかり見ようと言ってるわけですね。本当に神様に、委ねていく、そういう歩みをしていきたいというふうに思います。でマタイの方に移ります。マタイ2つの場面が書かれていて、2つとも安息日論争なんですけども、マタイの方の最初の方は、空腹時に弟子たちが麦の方を摘んで食べた、それが安息日の律法に反しているっていう、そういう内容なんですね。麦の方、他人の麦畑の方を摘むことは許されていたんです、律法で。それ書かれてあるんですね。手で摘んで食べる分には少量なのでやってもいいって書いてあるんですよ。だけど釜を入れて刈り取って収穫しちゃいけないっていうです。それはその人に対してすごい被害があるので、それをやらないようにって。麦を手で摘んで食べることが許されていたんですね。でもパリサイ人たちの律法解釈によれば、安息日にそれをやるとダメっていうことですね。麦を取った時点で収穫だし、もみ殻を外した時点で労働っていう、なんていうんですか、脱穀っていう感じで、本当にそういうふうに労働になってきちゃうので、安息日に麦手でそれを摘んで食べちゃいけない、そういうふうになっていたわけですね。それに対してイエス様はそうじゃないよって言ってるわけです。さっきのね、もう本当にもっと大きな安息の観点から見ても、そんな細かいことを、ね、違反だって言わないっていうふうに、言えるんですけども、この時イエス様が言われたのが、ダビデと共の者たちが空腹になった時、ダビデが何をしたか、どのようにして神の家に入り、祭司以外は自分も友の者たちも食べてはならない臨在のパンを食べたか読んだことがないのですか、それを引き合いに出しています。これはダビデがサウルから逃げた時に途中で祭司の家に寄ったわけですね。その時に、空腹だったので何か食べるものをくださいって言って、その時あった食べ物がこの宮にこう備えるパンですね。でそれを一日の終わりに買えるのかな、あれ一定の期間で買えるのかちょっとそこ忘れちゃったんですけど、取り替えるんですよね。で取り替えたものは、そのパンは、清められたパンなので祭司しか食べちゃいけないって規定になってるんですね。律法の規定でそうなってるんですけども、それをダビデはもらって自分も食べて友の者たちも食べて、それが許されてるんですよね。でそのところを引き合いに出してイエス様はこれに答えています。この時ダビデは、喫緊の状況だったというか、もうすごい緊急の状態っていうんですかね。サウルに命を狙われて、命からがら逃げてきて何も持ってないっていう、食べ物も武器も何も持ってないのでっていう感じで、そういう律法の規定はあるものの、ある状況においては、それを超えて、人々の必要を満たす
許されているということですね、そういうようなことを言いたいんだというふうに思いますね。でそのように、立法っていうのには柔軟性があるんだっていうようなことを、イエス様が語られて、で弟子たちがしていることは何て言うんですかね、それに比べるともっと通りに立法で許されている内容ですよ。ダビデがしたのは立法で許されてないことをやったわけですよね。でも弟子たちがしていることは立法に許されていることをやっているわけなので、そういう柔軟性が聖書に書かれているんだから、これは罪に定められないんですよっていう、そういうような答え方ですね。でもう一個、答えているのが、安息日に宮にいる祭司たちは安息日を汚しても咎を免れるっていう、そういうことなんですね。でそれは安息日に礼拝を捧げるんですけれども、その時の礼拝の務めをする祭司ってことですね。祭司は安息日があっても礼拝の時に仕事をしなくちゃいけないから、それは立法の咎を免れているわけですね。罰は免れている。今で言えば僕たちみたいな働きもそれにつながってくるわけですけど、僕たちもやっぱ日曜日の仕事が一番大きな仕事かなっていうふうに思ったりもするわけですけども、皆さんが休んで礼拝を捧げる中で僕たちはある意味その仕事をするっていう、そのことが許されている。でそれと同じように、彼らは許されてるんだっていうふうに言ってるんですね。なぜか、それはあなた方に言いますが、ここに宮よりも大いなるものがありますっていうふうに言ってるんですね。イエス様はご自分のことを神殿に例えることが他の箇所でもありましたけれども、実際のイスラエルにあった神殿ですね、それは本当の神殿である、天のエルサレムの方だったし、イエス様ご自身が神殿というのはイエス様の方であるわけです。だから神殿に仕える祭司たちが安息日にその働きをすることが許されている。だからもっと偉大な神殿であるイエス様に仕えているこの弟子たちも安息日の、時に働きをしても許されているんだと、そういうふうな感じで、いろんな方面からイエス様は答えておられます。でその後に、彼らに一番伝えたかったのが7節なのかなというふうに思うんですね。私が喜びとするのは真実の愛、生贄ではないというのがどういう意味かを知っていたら、あなた方は咎のない者たちを不義に定めはしなかったでしょうっていうふうに、人の子は安息日の主ですというですね言っていますけども、こんな感じでちょっと説明がすごい難しいんですけども、パリサイ人たちのように規定を作ってそれを守っていれば清く正しいもので救われるものなんだっていう、そういうような考え方じゃなくて、真実の愛を持って、憐れみと前の聖書でも書かれてますけど、憐れみを持って、全てのことを行うこと、が、一番大事なんだっていうふうに言ってるわけです。だからそれが労働かどうかっていう基準では見てないっていうことですよね。みんながやってることが労働かどうかとか違反してるかどうかっていう、そういう価値観でイエス様は見ておられない。神様に心から真実に従おうとしてなされていることについて何にも咎めておられないっていうですね。
そういう形で、なんていうんですか、とにかくとらわれてないということです。人間的ななんか規定にとらわれてないっていう、そういうことですね。で神様の安息日に対する捉え方はもっと柔軟、広くて柔軟なんだよっていうことを表しているわけです。本当にそういう僕たちも、安息日ね守って礼拝来てるわけですけども、なんか絶対安息日日曜日で絶対礼拝しなきゃダメっていうか、なんかですね、そういうのとはやっぱり違うと思うんですよね。なんか、安息日が何曜日なのかっていう論争そのものもあるんですね。セブンスデーっていう教会は土曜日だっていうふうにね、ユダヤ教は土曜日が安息日で、教会は祝日って言って日曜日、聖書的に言えば週の初めの日なんですよね。週の初めの日に礼拝することが、そういう論争とかもあるんですけども、なんかそういう論争じゃないんじゃないのかなって、やっぱり何曜日が主の日だとか、そういう細かい規定の問題ではなくて、本当に永遠の安息に入れられているものとして、私たちはどうやって毎日を生きて人生を生きるんだって、そういうことの方が問われていると。どうやって生きるんですかっていうことが問われていると思うんですよね。ですごいすごい僕もこの辺がちょっとわからないところではあるんですけども、でもやっぱり安息日に礼拝するために集まるとか、例えばイエス様も献金のところでも言ってますけど、献金するってそのことそのものは良いことだからっていうふうには言うんですよね。だけどそれが形だけのものだったら意味ないからみたいな感じ。だから本当になんかこう、いろんなことが、なんていうんですかね、型にはまってるわけではなくて、神様に導かれてそれに従ってるっていうですね、そういうことが大事なのかなというふうに思います。でもう本当に、これについてはそれぞれに対して神様が一つ一つ語ってくださることかなっていうふうに思うんですね。館から入ってちゃんと全てを守ることの方が大事なんじゃ、そういうふうにして成長できるんじゃないかっていう、そういう人もあると思うんですけども、本当にそういったことも含めて本当に神様に聞いていただければというふうに思います。なんか本当にこう立法的になってしまうと、あの人日曜来てないからダメなクリスチャンとか、ね、そういうふうになっていってしまうわけですよね。献金してないからダメなんだとか、なんかお祈りしてないからとか、なんか聖書読んでないからとか、そういうふうになるわけです。全部良いことなわけですけども、なんかそれがいつの間にか規定に変わって人を裁くための道具になっちゃう、自分を裁くための道具になっちゃうと、やっぱりやってることはパリサイ人のやってることになっちゃうわけですね。本当になんかこう説明うまくできてるんですけども、やってることが、生きたものであるかと、神様の前に生きたものであるのかということですね。生贄なのか、ただのそうじゃなくて真実の愛から、真実に神様に従いたいという思いからそういうのが出ているのか、そのことが大事なんじゃないか、そういうことだというふうに思います。で、最後、人の子は安息日の主ですっていうふうに言われてて、これはだからパリサイ人に対しては決定的に私とあなたは立場が違うんですよっていう感じのことを言ってるわけです。みんな安息日の立法の下にいるわけですけども、人の子は安息日の主だから安息日の上にいるわけですよね。本当にイエス様っていうのはそういう人間が考えた規定の中にとどまってるんじゃなくて、本当にその上におられる方、イエス様っていうのはそういう方で、そういう方の安息に私たちは今入れられてるんだと。
神様の永遠の安息に入れられてるんだっていう、そういうことですね。それをそれぞれに受け取りながら安息しつつ生きるっていうことはどういうことなのかっていうことをそれぞれに受け取っていってもらいたいと思います。で、12章の後半の方というか、その次のところの部分は、また別の日のエピソードなんですね。で、ある街道で安息日に礼拝していた時に、そのど真ん中でイエス様が、片手の泣いた人を癒されたという、その場所です。なんか今までは偶発的に起きてたわけですけども、もうこの時はパリサイ人とかがもういる真ん前で、みんなのいるど真ん中でイエス様は片手のない人をその癒したんですね。で、パリサイ人たちの規定によるとどうだったかというと、人が命の危険にある場合は医療行為をしていいっていう、日曜日に命の危険にある時は医療行為をしなきゃいけない。だけど命の危険でない場合は医療行為はしちゃいけないっていうですね。で、片手の泣いた人は命の危険とはやっぱ違うと思うんですよね。本当にその人のなんかどういうことかが、大怪我したらその時は医療行為をしていい、それは一歩違反じゃないけど、他の医療行為をしたらそれは仕事だから立法違反っていう感じで捉えていたんですけども、このところで彼らとイエス様の対立が決定的になっちゃうんですね。で、イエス様はそのど真ん中で皆に言って、あなたたちがもし羊を持っていて、その羊が穴に落ちたら安息日でも引き上げて救ってやるだろうっていう、あなた羊が、そうやってそのまま落ちたままね苦しんでいる、場合によっては死んじゃうかもしれない、そういう時になったら羊を救ってやるじゃないかって、それと同じようにというか、人間は羊よりもはるかに価値があるんだから、その人を救ってあげるということは良いことなんだ、安息日に良いことをするのは立法にかなっているんだっていう、そういうふうなことを言ったわけですね。で、別の箇所を見ると、安息日にしていいのは善か悪かどっちかっていうふうに問いかけてるんですね、パリサイ人たちに。そうすると彼らは黙っちゃうんですね。黙ってしまうんですけど、単純に考えると分かると思うんですね。安息日にしているのは善か悪か、それは善でしょっていうふうになるわけですけども、なんかそのド直球な質問に答えられないこんがらがりようっていうかですね、そういうのがあるわけですね。で、そういうのは本当に自分もあるなって思うんですけど、なんかド直球なことに答えられない、こんがらがってて答えられないっていう、なんかそういうこともあるなって思うんですけども、パリサイ人たちはその規定のために答えなかったわけです。そしてイエス様が、その目の前で手を伸ばしなさいって言って癒しちゃうわけですけども、そのイエス様はその事実を持って良いことなんして人を癒すのはしていいことなんだっていうことを実証するわけですけど、彼らにとってはそれがもうめちゃくちゃイライラすることですごく怒ってですね、殺人、イエス様を殺す計画をし始めたって書いてあるんですね。そういうふうな、感じになってしまいます。そうですね、なんか人が考えていくと、単純なことにも答えが出せなくなっちゃうというかですね、そういうふうになっちゃうのかなっていうこともありますね。そのマルコの方で言われているのは、人が安息日のために作られたんじゃなくて、安息日が人のために作られたんですよっていうふうに、書いてあって、その本末転倒な考え方を指摘しているんですね。で、なんかその彼らのこんがらがった価値観の
元にはその本末転倒な部分がやっぱりあると思うんですね。そういうのに自分たちも陥ってないかということですね。なんかあんまり言葉でうまく説明できないくてあれなんですけども、それぞれでちょっと考えてもらいたいとは思うんですけど、それぞれの人生の中で神様に問いかけてもらいたいと思います。自分たちは永遠の安息に入れられているものとして、神様は生贄でなくて真実の愛を求めておられるんだっていうことですね。そういう中で自分たちの生き方とかなんか考え方とか、いろんなものが本末転倒になってないかなと、何かこう律法を守ることが一番のような考え方になってないかなっていうことですね。安息日が人が安息日のために作られているかのような、なんかそういう決まりにはめ込むような生き方なのかな。自分の安息日のことだけでなく、いろいろな生き方がそういうなんか人間的な何かにこうはめ込むじゃないですけど、そういう生き方になってないか、じゃなくて人のために安息日があるんだっていう神様のもっと自由な、勧めですね、生き方を、受け取っていけたらいいんじゃないかなというふうに思います。ということでちょっと今日うまく説明できない内容になってしまいましたけれども、それぞれにちょっと引き続き神様に聞いてもらって、安息日に的な生き方って自分にとってどういうことなのかなということを考えながら、生活してもらえればというふうに思います。以上で今日のメッセージを終わります。お祈りします。